鳴り響く火災報知器。はいどう、くじ引きやってください。くじ引き、はいどうくじ引き、僕どうくじ引きやってください。あそうくじ引きやってくださいと。やってください。祭りとか言ってマジ超フェスティバルじゃねえ。やば普通のこと言ってんのあいつ。なんだあいつ。お何これくじ引きじゃん。そう何当たんの。まあねDVD プレイヤーとかね、いいの当たんないプレイスマジで俺くじ運やべえよ。あそうだ。地元最強ナンバー2だから。最強じゃないの。最強じゃない。やるやる。あそう2回じゃあ2回。はい来た。はい来た。はいどう。はい来たー。88番ゾロ目。やばいっしょ。ゾロったらやばいっしょ。残念、光るブレスレット。はい残念。何言ってんの。俺これ狙って当てたかんね。絶対嘘だろ。狙ってねえだろ。いや欲しいな。ほらピンクで合わせておしゃれだし。いやおしゃれじゃん。よっしゃ。ファッションじゃないでしょそれ。もう一枚やっから。はい来た。7番1桁。やばい来た。やべ来た。残念、光るブレスレット。残念。さっきんね。なんだよこれ。おいこの店インチキだよみんな。やめた方がいい。インチキ。おいなんつったお前インチキっつったなお前な。シーチキンっつった。言ってねえだろ。関係ねえだろしーちゃん。泣いてんのかおい。お前泣いてんじゃねえかお前よ。いや泣いてないっすね。泣いてんじゃねえかお前よ。これいらねえんだろ。光るブレスレットいらねえんだろ。いやいらねえっていうかもうすげえ持ってます。気持ち悪いな。安いな。